か。よし、じゃあやります。前回、まあ前回って言っていいのかわかんないけど、やろうと思ったらね、まさかのオーディオケーブルがね、お亡くなりになるっていう。なんかゼロンゼロン。まさかのあれで、まあちょっとね、まだ線つなげてないんですけど、ちょっと他のとこで使ってるやつからね、持ってきて、あれすることにしたっていうね、感じなんですけど。インクすぐなくなるね、これ、ほんとに。ちょっと。あ、いてとりあえず一回ね、アルティメット落ちたかったんですよね。なんかハンコ突然暴れした。どうした？ほんとなくなるな。やっぱり、骨向きほんとなくなるな、多分。はい、これで。もっと一回下がろうかな。謎変なとこ出した。どこ。ちょっと待ってくれ。ないこれ。なんかどうしてね、負けていいのか。じゃあ間違えた。どれだっけ？これか。相打ちなんです。マップがちょっちゅう変わっちゃうからね。覚えられないんですよね。あのスナイパー多分うまいな。赤いらひろさんいらっしゃいませ。こんにちは。なんかうまいこと隠れながらって言ってたの。どうなってるのって。カメラどこまで。どうか。あのスナイパーなんだっけ？スクイックリン。いやね、インクマジ速攻でなくなるんですよ、この武器。この武器、インク一瞬でなくなるんですよ。ゆうさん、こんばんは。微妙な時間帯。もうギリこんばんはかな。なんか外でフラットあったらこんにちはだけど、ジャンプをね、最近覚えたんですけど、あ、味方2人いるな。オッケーと思って飛んでったらね、誰もいなかった。ちゃんとね、確認はしたんですけど、ダメだった。なんだそう。外であったらこんにちはぐらいだけど、まああんまりこんにちはって言わないけど、
外で会ったらこんにちはぐらいだけど、誰かの、こう、なんだ誰かの家に行くんだったら、まあ、こんばんはって言うかなぐらいの感じですね。当たるんすか？あ、ちょっと待って。あ、やめて、なんか来たそう、いや、ほんとね、すぐ死にますよ、スプラトゥーン。なんかいないのかいい高さだったね。なんか来た。来るんじゃない。ただ、こんにちはってなかなか言わないですよね。お邪魔しますとか言うけど。解放されてますね。来ない方が良かったか大丈夫かな。危なっ！この武器ね、多分火力は高いんですけど、インクがね、ゴリゴリ出るんですよ、これ。なんか探知されちゃった。体力はね、ないです。表示されてないです。エイムが合わない！おっと！インクだ！マジ！このゲームはほんと一瞬でいくなくなる。一応、体力に数字としてはあるんですけど、具体的にはね、ないです。なんか今言えたね。あったー！こんちはー！びっくりしたー。ほんとインクたまんないですね。たまんないっていうかすぐなくなるわ。雨当たってないじゃん今の私が投げたやつがね、なんかこう、雨降らせるやつなんですけど、バングのね、落下陣だと思ってもらえればね。バングのね、釘降らすやつだと思ってもらえればね。投げ物投げるの下手すぎるね。相手がね、多分強い。相手が強い。体力、でもなんか、なんて言うんでしょう、普通の FPS とかと違って、なんか、なんだろう、なんかね、当たったかどうかもね、ちょっとわかりづらいかな。当たったかどうかじゃないですね、なんだろう。まず射程がね、めっちゃ短いんですよ。大体の武器。なんか長いやつもあるけど、めっちゃ短いんですよ。その普通のね、銃とかと比べてまあインクなんで飛んでくる。ほんとね、この武器私があれかな、ギア変えたからかな。ここにいたのか。下がりたいな。ってなきゃいけない。なんか来てる。あれ、逃げたーい。なんか
今、インクなくなった。ほんとね、インクなくなるんだよな、この時。なんか、すごい。その間に今、射程が結構ね、やばい私が今持ってるやつ割と長めだった。死んだ。割とね、長めなんですよ、いつも射程が。インクたまんの遅っ。で、この自分のね、色のインクのところに、こう潜ってると、一応、インクすぐなくなるよ。終わりました。インクがある。多分、私はあんまりね、その辺の区別がね、よくわかってないんですけど。でもあんまりね、濡れはしないと思いますね、多分。それ逃げます。逃げれなかったもう、遠くなんですよ。許されるかな、飛んでいい？お疲れ様です。帰ります。いやー、めっちゃ雨降ってきてる。勘弁して。本当に。ただこう、自分からこう前に出てね、倒すっていうのがよくわかんないんで。でも、まあ、相打ちなんで。意外でもね、多分ダメかな。で、この武器ね、マジでなくなるインク。インクすぐなくなる。むずいんだよな。これあれですかね、カジュアルマッチっていうか、この、なんだっけ。レギュラーマッチか。レギュラーマッチっていうのを今やってるんですけど、いわゆるカジュアルマッチ的なやつで、あれかな、なんか、ランクマの方がいいのかな。ランクマ、ガチマッチっていうのがね、ランクマッチなんですけど、ちょっとね、なんかルールが違ったりしてね、難しそうなんですけど、言うてね、始まるのはやっぱり低いランクからだから。ほんとインクなくなるね。やーめ、降らせないで。なんかいたわ。インクがなくなるんです。マジなくなるんだよ。で、普通の弾で使うインクを使って、グレネードもね、共通なんですよ、インクが。の代わり、グレをだって漏らしての代わり、グレは、ちょっとね。届かんな、これ。どっから来たのだからね、難しいんですよ。この、潜ってる時
時のインクのゲージのね、この横線これが、グレ使う量なんです。雨強くないの私も使えるんですけど。めっちゃ狙っとるじゃん。怖っインクねーマジでこの武器使ってるけど、一生インク足りないんですね今避けましたよねちょっと待って、どういうことどういうこと今何があったのマジでインクすぐなくなるほんとねインクなくなるんですよねこのゲームね前に出る方がマジわからんいや右来てんなーと思って右側から多めに来てるからどこにいるのなんか、踏み込み方がわからん。まあ、多分、こう、正面を塗って、で、そのままスーって滑り込んで、滑ってやるのがいいと思うんですけど、なんかね、そう、とっさにね、できない。そう、エイペックスとかだと、あれじゃないですか、なんかさ、この武器やめよう。やっぱダメだ、インクがね、なくなる、マジで。エイペックスだと、なんていうんですか、まあ、なんか、こう、壁越しで打ち合いして、ダメージより取ったら、こう、スライディングで突っ込んで、バーバーって感じなんですけど、だからそのスライディング、エイペックスでスライディングに当たるところが、自分で正面を塗って、で、踏み込むっていう感じだと思うんですけど、なんかね、そこに頭がね、いかない。なんかやべえ ID ねって書いてる。ちょっとちょっと嫌でしょ。煽りはね、ダメですよ。ほんまにもう。左から来てるかな、いや、違う。はい、あっ下手もうねこの辺が全然慣れてないんだよ。よいしょ。火力高っ火力高っローラー、ほんと怖いよ。普通に出ても打てればよかったな。
ぱ登れるんだって。うん。あれなんか回り込んだけどいないなって言って、上から。いるかな。おう！なんかあるわ。待って。そう、このね、私が今使ってる、このグレネードのね、吸盤ボムがね、強いんですけど、なんかまあ、多分ね、強いんですよ。だからその分消費量が多いから、ポンポン投げれないみたいな。あ、まあ割と活躍してるんじゃない煽りは切っとるやんけ。まあなんとなくそんな感じはしました。煽れないから切っとるやんけ。もう100万じゃないですか。私100万が何なのかよくわかってないんですけど。なんか麻雀用語だっていうのは知ってるぐらいなんですけど。それは素晴らしい。素晴らしいまでの、素晴らしいじゃない。すがすがしいまでのあれです。まあもう置いといて。これあれですね、ギアス、下が回らん。ギアス立てるの大変すぎませんこれ。お亡くなりになる。点検性だけしとく。インク管理ね、むずいんですよ。この画面にね。この人うまいっすね、さっきから。なんかいい感じに隠れてやってくる。こっちかな。飛べなかった。いや、辛いよ、これ。ちょっと辛いの。いやー、逃げたーい。逃げたい。この人何してるんだ、走ってる。あるんだ。揺れないそう、今のなんかね、印ついてたのが、あれなんですよね、この、相手がね、ジャンプしてくるってやつなんですよね。だから、そこに向かってね、グレネードをね、投げとこうかと思ったんですけど、それはまずいっすね。当たらへん。これなら当たる。当たりやしない。これ。待って。エイムがね、ちょっと、これ敵の色じゃん。ちょっと買ってあげた。めちゃくちゃ、堂々と降りたけど敵の色だった。敵の色のところは、まずこの潜れな
ないのと、潜れんのかな、一応。あとは、あと、持続ダメージ受けるのと、あとなんだっけ、なんかね、いろいろあるんですよね。あと足が遅くなるのかな。当たられーで、下がったね。なんか引っかかった。そんなとこ行こう。ああ、マジで、エイムがむずい。エイムがね、むずい。コブラおるやん。コブラいるんですけど、コブラ。それは、紛れもなく、あとさ、サイコガンはね、ないけど、ほんで。心で撃つんですか？心かっこジャイロで撃つんですか？あ、コブラおる！コブラおるじゃん、ここに。みんなとここ。マジでね、射程管理がわかるん、これ。インクアーマーもね、いまいち、どれぐらい強いのか分かってない。インクがない！先制して。下がろ。やってしまった。ちょっと待って。いけるかなこれ。いける。これどう思っていいかな。アップだ！なんか右から今どっちや？右か左から来ててる。インクね取ってくれあ、まだ生きてた。左なんか来てるんだ。右いました。なんか右へ敵来てる。インクねあ、すいません。やめて。これいなかったの。みんなどうしちゃった。危なっ！
そう、どこ使って、急に降りないで。急に降りられたら当たんないじゃん。うん。そうそう、カルバドス。カルバドス。スプラトゥーン配信でカルバドスって言って、何人がわかるんですか？スプラトゥーン配信でカルバドスわかる人、どれぐらいいるんだよ。ギルティの、なんだっけ、ジャック王か。ジャック王の覚醒ですね、ジャック王。これマップって何個ぐらいあるんですかね。私もなんかよくわかってないんです。よくわかってないっていうか、なんなら何もかもわかってないので。左来てるかな、どっちかっていうと。おー、なんか滑ってきた。じゃあめっちゃ帰ってきた。怖い怖い。撃ち落とされた。いや、この位置、相手避けれないから。いや、この位置ちょっと、言い訳をさせてください。なんかすごい脳筋飛び込みをね、今してしまったんですけど、違うんですよ。グレー当たるから、ダメージ勝ちできると思ってね、飛んだんですよね。狙われた。落ちた。これね、落ちるんですよね、ほんとに。なんかみんなほんとにギア持ってる人ばっかです。ギアっていうのが服のことなんですけど、なんか服のことなんですけどってね、最近調べたばっかでね、なんですけどってね、語るのもなんかあれなんですけど。いや、待ってどこ今、なんかジェイソンの顔とか、あれなんですけど、あれに、なんか、能力のね、補正がつくんですよね。なんか武器の、インクの消耗量が減るとか、ダメージが上がるとか。それをね、つけるのがめちゃくちゃ大変なんですよ、このゲーム。大変で、しかも、ガチャなんですよ、ガチャ。そう。ガチャで、綺麗にね、揃えていかないといけないっていうね、あれらしいんですけど、危ないかも。なんだけ揃ってるのに、多分やっていいそうだと思うんですけど。そう、なんかこのスロットを増やすのもね、大変らしくて、そう、スロット増やすのね、大変らしいし、どうしようかな、ガチマッチやってみるかな。
ガチホコってね、私よくわかってない。なんか運ぶやつですよね、あれ確かね。この辺はいいね。ああ、運んだら勝ちって。うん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 。なるほどね。理解しました。そう、さっきどうしよっかな。9番の、やっぱね、回転率がね、悪いからね、難しいんですね。こっちの方かも。なんかロード長くない？なんか若干ロード長いですね。若干ね。あー、取られた。取られたのこれ。これ取っていいの？私よくわからん。誰か取って。誰も取れないんですけど。これ取っていい？あ、取った。これはこの人をフォローすればいいの？多分。ちょっと待って。よいしょ。前出れない。ちょっと待って。前に出れない。他のみんな何してる？てかこれ基本正面以外にやらなくていいのか別に。あら、なくなっちゃった。なんか来てる。水は来てないとわからんな。マップ一瞬だけじゃわからん。押せ。あー、ちょっとこっちは誰でかいか。ちょっと待って。押せ。設定下がろうか。今どういう状況これ？なんか来た。痛い。どこにいんのここ今。あれか。やめてくれ。あ、これダメ。あ、強っ。それ強っ。それ強ない？あなるほどね。そういう感じなの。なるほどね。いや、これマップわかんないから、ちょっとついそう。マップがわかんないとなかなかむずいのではこれ。どうなんでしょう。
いや、でもこのゲームあれなんですよね。なんか、いつ頃まで人いるんですかね。なんか新作とか出ちゃったらあれじゃないですか。そっちにみんな行っちゃうから。マジでね、もっと早く買えばよかった。本当にもっと早く買えばよかった。ありがとうございます。ちなみになんてやつですか？もしね、電線赤で持ってたらあれやね、3人しかおらんのだが3人しかおらんのだがそりゃそうなるよな。取られるよね。アランウェイクスか？なんか名前聞いたことあるけど、とりあえず持ってないやつですね。ありがとうございます。ナイス遅れない。ちょっと待ってガチホコちょっと強いな。正面から行ったらダメですね。ちょっとこれ辛くないこれ。違ったの。意外とダメだと。3人はきついよな。さすがにちょっと。こういうこと？登れない。上取ってわからんかなこれ。どうなった？今何があった？それか。またカルマドスか。結構いい勝負してるのは何なんだこれ。結構いい勝負してるのは何なんですかこれ。もっと濡れないのか。汚い床が。ダメだ。そこのっぺら終わりなんだ。ありがとうございます。ありがとうございます。来ました。ホラーアドベンチャーです。なんか結構昔って言うとあれですけど、なんかだいぶ前になんか名前を聞いたことがあるようなないような。あれでしたっけ？なんか懐中電灯で頑張るやつでしたっけ？違うかも。違いますかね？なんかそんなやつ。なんか懐中電灯で頑張るホラーゲーなんかあった気がするんです。なんか名前なんかチラッと話だけ話でストーリーは全然知らないんです。なんかね聞いたことあります。これ横狙らなくていいんだもん。普通に言っちゃうけど、これ取りに行かなきゃいけないのに。これだけがやべえ、下がるの遅れた。こういうことか。今やられてるでしょ？やめとこうだ。やめとこう。これむずいな、多分。
さいよ。飛ぼう。飛ぼう。これ多分大丈夫でしょ。物理じゃなかったかな、これ。したらいいんだよな。もうなんか狙われてる。待って、下がりて、ダメだ、押せない。わかる。マップがわかる。どうすればいい、私はこれ。これかな。お疲れ様です、お仕事。守った方がいいのかな、これ。これ投げると落ちるんですか？そうです。ちょっと待って、これね、飛びながらあれしたかったんですよ。で、投げて、なんか当たったらしいっすよ。ここから回ると。これ下がっていいかな。取れた、これ。とりあえず止めたからいい。後ろの方。大丈夫かな、これ。裏いけないかな、無理かな。この辺から。むずっむずいよ、このゲーム。でも勝ったってことですね。ポイントっていうか、カウントが減った方がいいんですよね、多分。なんかめちゃめちゃ倒してる人がいる。で、なんか、この着てる服を洗うと、なんか、洗うって言ってなんかあれですけど、出て出るんです。
る人がいるらしいんです。人じゃないけど。FPS が低い。ちょっと目つぶってていいか、これ。確かに、この辺だった気がする。あ、いた。こいつが、で、これでなんか剥がすんですね、これ。2万円は、全然ある。で、かけらっていうのがなんかね、もらえるらしいんです。で、そのかけらを、でもなんか 10個いるんでしたっけ？なんか、多分ないよね、でも。あれこれ。ないや、そう、これがなんか、この左のかけらがなんかね、10個あると、このつけれるらしいんです。10個、なんだっけ、10個に10個、40個だっけ。だからこれ、なんかこうやって、なんかつけて洗ってを繰り返すかなんか、するとね、あれらしいです。あれらしいです。でもなんか、ホコはまだわかりやすい感じがしますね。なんか、なんだっけ、アサリっていうやつがなんかね、むずそう。ガチアサリっていうのがなんかあるんですよ。それがなんかむずそうですね。これさっきと違うとこじゃないこれ。なんかすごいクリスマスツリーがいた今。私もできますけど、クリスマスツリーぐらい。クリスマスツリーできるって何？ダメくさいよ、下がろう。いや、押せるかこれ。押せるんじゃない？なんか一人。なくなったインクなくなったケーキ。なんか落とされたんですけど、何それ。登れる？これ登れないんだけど。登れるかな？登れるかなこれ。人間で登れない。どうもこんにちは。なんか、別にね、全く狙ったわけじゃないんですけど、裏取りできた。そしてなんか倒している。これダメかも。なんかこの人全然違うとこ狙ってねーって思って。飛ばない方がいいんだ。なんかどこ狙ってんだろうと思って。なるほど、そっからいけるんだ、じゃあ私も。これあれか、カーリングか。いやー、それ辛いね。一回下がる。なんか出てきた。危ない。やばい。やめてください。やっばいのではなくて。そっか。で、飛んで。やばいかも、これ。ちょっと待って。変なところに抜ける。これはまずいのではない。あれってか、うち3人いる？ちゃんと。34人いる？これ。なんか奪い返してる。こういうこと？
グレ投げて。あ、それ辛いそれ辛いちょっと待って。それ辛いってさ。ダメだった。なんか最初いい感じだったんですけど。あれこれなんかもしかして一人いなかったんじゃね途中から一人いなくなった説あるのかな。そういうことではこれ。どうしよっかな。とりあえずね、1時間半ぐらいにしようかなと思ってるんで。またやるかもしんないですけど。なんか今更なんですけど、ウェブカメラをね、私ディスプレイの下側に今置いてるんですけど、それをね、なんか上側に持ってきたいなと思って、だからいい感じにこうホールドできる、なんかアームあるじゃないですか。ぐにゃぐにゃ曲がるやつ。ぐにゃぐにゃ曲がるのな。ぐにゃぐにゃ曲がるで十分か。なんか変な説明をね、追加して今、余計わけわからんくなりそうになってます。ぐにゃぐにゃ曲がるやつを、なんだろう、電気屋行けば買えるんかな、あれちょっと待って、みんな落ちたな。これまずいです。抜けれない。そんなにね、前に出るつもりなかったんですけど、これまずいですね。あれかな、射撃よりもグレーメインで一応とりあえず作っていった方がいいかな。やべ、見てなかった。それは困ります。とりあえずなんか倒してるし、味方何個の歩いてるってわからん。左いる。ちょっと待ってー。よいしょ。なんかいる。なんか当たった。これ倒せてる。無理ですか。そうですか。失った待って。インクが当たらへん。いけるこれ本当に。でも3人落ちるのか。確かに本当に。イメージ飛んできた。それは辛い。なんか当たった。待って。なんか当たってんの。それは辛い。そうちょっとまずいのね。それまずいの。とりあえずちょっとゆっくり行こう。ゆっくり行こう。ジェッパなんでそんないつも溜まってるんですか。ジェッパなんでそんないつも溜まってるんですか。ジェッパ溜まりやすいんですかね。
乗れなかったよ。あそこ取り合ってんだ。マジ？ちょっと待って。戻るか。やらせません。お、今の賢いのでは？あ、やられた。ちょっと待って。今の戻ったのはめちゃくちゃ賢いのだよね。その後はでも手に波だったけど。でもまだチャンスある。こっからでも押し返すの辛いですよ、なかなか。エイムが合わねー。なんか倒したけど。壊れてくれー。インクだー。ちょっと待って、わからん。待って、危ない。死ぬわけにはいかない。とりあえず正面をあれしていこう。あれしながら。ちょっと待って、なんか後ろいる。どこにいんだって言ってますよ。むずっ体がでかくて周りが見えない。ちょれいやでもさっきの一回帰ったやつはね、マジで賢かったと思うので。ああいうことでいいんですよね、多分。押せるかな、これ。ダメ。あ、ダメだった。いや、こんな前にいなくてもいいのか、別にこれ。後ろにいるから全員行こう。ダメ。あともう一個。なんか右ね、これ。わかんない。ちょっと待ってくれ。なんだこの豆腐。揚げ出し豆腐。ちょっと待って。揚げ出し豆腐今頼んでない。頼んでないっす。ちょっと待ってください。これいける？これいける？
んだ飛び上がったらね、いけると思ったんですけど、ダメでした。ダメかなこれ。いや、取りたいんだけど、ピンクがないんです。よいしょ。取ろうか。なんかいる。待って待って、誰か助けて。誰か助けて。ああ、みんな偉い人だな、こう。これ当たってくれ。あれなんかいたいやなんか倒せなかったから下がってたのか。あられたなんか誰これ誰か当たられえ、待って回し続けられる。またじゃんそれそれつらいっす。なんかよくわからんけど倒した。間に合わんかった。着地打てない。ずっとここで止めてる。エイムがマジでもう上下にも動いちゃうんですよね。上下感度下げた方がいいのかな。いやこれ左から結構回り込めるんだよこれ。むずい。あれ人いなかったの？そういうことそういうことなの。どうだろうなんか上下関係、でも下げても結局、下げたところでな、てか、なんなら、コントローラー垂直にした状態で、なんかやらしてほしい。なんていうんですか、このコントローラーの裏面で狙うみたいな感じにさせてほしい。あれ、なんか全然、ちょっと待って、コメント流れて気づかなかった。ちょっと今更ですいません。ホタルさんいらっしゃいます。こんにちは、こんにちは。俺さっき、あれここの隙間ってか、この間にコメントあったっけ？なんか順番で見てってたんですけど。なんかあれなんですか、YouTube のこの動機の順番で、あれなったんですけど、すいません、全然冗談が。ピンクだーなんか来たーって人間じゃなかった。人間いないんですけど、イカしかいないから。逃げる場所逃げる。どこ
めっちゃうまいことなんか逃げ回ってる。器用ですね。あれ、そんななんか動き回れるもんじゃないかも。うわー、勝ったー無理よね。なんですか、あれ。あ、それ怖い。どっちあ、後ろがわからん。あ、ちょっと待って。あ、そうか、そこに持って帰る。むずい。なんだろう、もうちょっとこう、当てれる感じの武器の方がいいのかな。当てれるっていうか、こうなんか倒していく系の、というか、そもそもね、マップがわからんっちゅうお話なんですよ。チャージャーとか使ってますか？むしろこれあれですかね、ジョイコン外してやった方がやりやすいのかな、これ。なんかジョイコンをこうコントローラーみたいにするやつに、差し込んでやってるんですけど、してない方がいいのかな。カモン。あれあれ、あそこに来るんじゃないの？あそこに来るんじゃないんですか？めっちゃ狙ってたのに。ちょっと待ってください。待ってくれ。あったんねまずいっす、それは。これね、よくわからんのですよ、これ。当たってる？これ。当たってないんじゃない？待って。すいませんでした。インクダメだかわからんこの武器わかんないっていうか、なんかどっからやられてるかわかんないけど。多分ね、打ち合いは強いはずなんで、この武器。どういう感じでやればいいんでしょう。とりあえずあれですね、なんかでも多分接近戦は弱いから、打ち合いっていうかこう、接近戦は多分弱いから、あ、ラサールさんいらっしゃいます。こんにちは。そう。
強化おるやん。小峠強化おるやん。周りから来られたら辛いので、そこをね、なんとかしてって。当たんねえ、これ。マジで当たらん。どうやって当てんの、この向きマジで。マジで当たらんのですけど、これ。どうやって当たるって。弾出てます、これ。私の幻覚じゃない、これ。生きてるね。なんか来た。これ。どうしたらいいのこれ。なんかミサイル出た。待って逃げれへん。そこどこにいるの。上ついてる。ダメかもこれ。当たらー。右いる。当たらへん。マジで当たらへん。当たんなすぎてびっくりするわこれ。プルプルなんですけど、これ。いやー、もう、こっちは誰これ。ちょっと待って。当たらへん。リッター4キロ。リッター4キロと、やはり連射なんだよ。やっぱり連射なんだよ。下がって、ちょっと待ってくれ。当たんないで今の。マジ？本当にこう当たんないよね。だろ。ちょっと待ってくれ。当たらんのですけど。マジ当たらん。かな。そもそもあれですよ。相手は見えてるもんな、これ。ローラーが、こっちが当てれないとね、一方的にやられるからね、本当に。これ。あとなんかさっきのウルトってあれどうやって操作するんですか？あれ普通にエイムすればいいんですか？あれ。なんかね、一応ね、一通り触ったんですよ、一回。あ、それか。
か？私全く当ててないんですけど。味方めっちゃ強いじゃん。武器変えよう。味方めちゃくちゃ強いんですけど。私の功績一切ないけど、味方めっちゃ強いんですけど。当たんないやん、チャージャー。やめよう。チャージャーって言ったらなんか、なんて言ったらいいか、スナイパー系何系って言えばいいんですか？当たんない。かな。自分でいいんですけど。これどうやなんか、潜った状態でもチャージ維持できるんですけど、なんかそれで当たるのかな。なんか普通にね、溜めて撃とうとすると、車線が見えてるからね、避けられるんですよね。なんかっていうか、それはみんな避けるでしょうけどね。だから今どうやって2人落ちてる。オケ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 。で、ここにミサイル。あ、3人がいた。これ美味しいなですね。下から行きましょう。これは確かに。ミサイル、ズレがね、下手。ちょ。よいしょ。まあ、だいぶ押し込んだので。下がってみんなこっちから行ってもあれですか？こっちから行こうか。これなんだ。あ、1人しか入ったらまあいいや。揺れが下手。逃げたい。逃げれんかった。前出すぎからもうちょっとゆっくりでいい。もうちょっとゆっくりでいいか。おー、なんかいる。ちょっと待って、下がれない。カってなんかね、転がるやつ使えばよかった。一回これゆっくり行きましょうか。バッとあれも失った。ここのなんもないとこで通ろうとしちゃう。もういたー。どこ敵どっか行っちゃった。飛べー。ちょっとねー、強気すぎた。対応正しくいくか。
トルやんけ。なんだい。今のこんな減った。そんな火力あるんですか、それ。該当されてる。なんでファンとか磨いてる。ケイ。あれ、ちょっと下がってる、下がってる。ちょっと待って、どうやってるの。なんか言った。誰あれ。めっちゃ死んだんすけど、ちょ、待ってくれ。ローリングするのはいいけど、その後の、あれが辛い。インクないんやが。あれ、私持っちゃった。わからんよ、これ。これやられない方がよかった。いや、これあれじゃん。カウントリードしてるから、そのまま逃げ切ればよかった。むずい。むずい。いや、ほんとね、なんかね、エイムがまずエイムがむずい。なんか、いっそのことで、このザイラナの感度もっと上げれないんですかね、これ。コントローラー外してやってみますよ、これ。これでやってみるか。どうやって持てばいいんだ、これ。こうか。いや、だめだ、ややこしくなるからやめよう。今変えるべきじゃない。待って、インクねー。このミサイルでかいのでは。左投げて、グレ投げ、ちょっと待って、足場が来てない。待って。バレとるやんけ。ちょ、待って動けない。まあ。無理。やばい、インクがない。待って、カメラ近くって見える。今どこあれ、ここか。まあ。これね、ローリングするのはいいんですけど、自分のね、
あれどこに向かってるかわからんけどな。みんなこっちから行くけど。誰か助けて僕のね、あ、いや、味方が前に出てから後ろからついていけばいい。とりあえずそしたら誰なん行くか？行く。これは行っていいかな。まだいた。でもここダメじゃん。登れないんじゃん。あ、だからね、左から来てるのか。なるほどね。なんかやらしいな、ある。あ、こっちから残れるんか。なるほどね。ほんとね、マップの理解がね、追いついてないんだよ。オーケー勝った。もし活躍したのかよくわからんけど、まあ、勝ったので。シャチホコ持った時のやつがね、よくわかんないですね。どうすりゃいいのこれみたいな。どうしようかな。もう一回くらいやったら、とりあえず一回終わりましょう。なんか、カメラの位置にいい感じにできるやつをね、探しに行ってこようかな。まあ、どうしようかな。まあ、アマゾンで買ってもいいっちゃいいんですけど。それまずいっす。ちょっと欲張った。いや、みんな誇ってるからこれいけんじゃねって思って、あれしたけどよく考えたらこのゲームね、よく考えたやつっていうかね、見たらわかるんですけど、TPS なので、丸見えなんだよね。足場がある。待って。あ、これはまずいのだよね。これまずいですね。まずいですよ。どこ行った？ちょっと待って。電源に落ちた。あ、これまずいのだよ。これまずいのだよ。もう一回やりましょうか。ちなみにこのひび入るやつ何なんですかこれ。あ、なんかついた。お、火力アップじゃん。
これはこうするしか。違った。止める。これで止めて、いや、これほんとに、転がったら自分が触れなくなるよね。つれー。下がろう、無理しない。なんか、ちょっと待ってくれ来てるの分かってるんです。なんか今通り過ぎなかった。あ、まずいかも。下がろう。リンクが足りん。危ねえ。乗っとこうか。誰か取ってくれるでしょ。誰か取ったの？わあ、こんにちは。上がって、周りは見れてないんで、同じ方向ばっか見てても入れない。あ、これ全然ない？登らせてください。ちょっと待って。登らせた。あ、そういうこと。これもう登れんじゃんと思ったらね。そんな甘くなかった。なるほどね。上見えないからね、こっちから。だってこれもう登れんじゃんって思いません？そう思う。私はそう思ってしまった。何やったこれ。そうなります。あ、ちょっとこれやるか。1分40秒か。これ守りでもいいと思うんですよね。どうなんだろう。あ、でもあれか、このゲーム守りだと、だからあれですかね、この塗る面積が減るから、ウルトが溜まりづらくなって相手に分かりやすくなるみたいな。そういうのはね、あるかもしれない。下がろう、一回。なんか、ちょっと下がろう。なんか言うこと下がるで、ほっとこう。ついてください。なんか言ったらいいよ、ほっとこうよ。ついてよくない。なんか飛ぶ？味方か。おー、なんかいた！びっくりした、筆が。インクがない！これか！いや、味方の体勢が整うのです。あー、耐えたかったです！味方の体勢が整うので耐えたかったんですけど。これ別に相手も落ちてませんね。あ、落ちてないわ！これやっちゃったか、これ。オッケーオッケーだった、一応。ローラーの人真ん中通って帰ってきてるの分かるの面白いね。
真ん中通って帰ってきてる、さっきね。うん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 。やっぱね、戻るの大事ですね。うん。うん。ああ、ただやっぱね、エイムが相変わらずなんかしっくりこない。もう、なんか、相変わらずしっくりこない。あ、これあれなんですね。マッチごとに違うんですね、これ。ステージ。あー、疲れた。そんな感じで。じゃあ終わり。シャイニング学会って何名前気になっちゃった。まあ、確かにあの爪でシャイニングフィンガーしたら強そうですから。強そうですから、シャイニングフィンガーっていうか、爪ってなんだっけ爪ネイルシャイニングネイルしたら強そうですけど。じゃあそんな感じで、お疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。